はい、皆さんこんばんは。キャプテン翼4実況プレイ、今回が第50回目、よろしくお願いします。はい、前回ね、あの試合の後に流れたイベントシーン、あれはなかなか面白かったですよね。ここ最近の石崎くんの急成長の理由があのイベントシーンから分かりましたからね。さすがはロベチル一期生、41歳のベテランネルソンさんもえらい感心してましたもんね。石崎くんの頑張りね。でも僕はね、知ってるんですよ、石崎くんがどうしてあそこまで頑張っているのかっていう本当の理由を。それはね、もう皆さんもね、多分想像されてると思うんですけど、もう分かってるかと思うんですが、あれはやっぱ向上心ってもあるけど、やっぱりね、原動力になってるのはね、ハイリーちゃんだと思うんですよね。ハイリーちゃんのためにやってるところがね、あると思うんですよ。間違いなく恋の力が石崎くんを支えてるんだろうなと。ハイリーちゃんにいいとこ見せたいっていう、そんな気持ちね。きっと壁打ちをあそこでしていた石崎くんの頭の中では、ね、ハウンドドッグのフォルティッシモが延々とループしてるんですよ。フォルティッシモ。古いかな。しかも今、フォルティッシモの曲を思い出そうと思ったら、グッサンのモノマネの方が出てきちゃったし。まあね、そうそう、石崎くんはドラクエよりも FF 派です。はい、ということで、ネルソンさんもね、たまたま今ね、石崎くんがハイリちゃんフィーバーを起こしている時に加入してきたんで、翼は、ね、単純に運が悪かったっていうだけです。おかげでますます南米離れが進んでしまうじゃないか。でも、翼だって努力してきているのは誰だって分かってますから、そこからさらに一歩上を目指してほしいっていう気持ちを込めて、ネルソンさんは厳しく言ってきたんじゃないかなと思ってますね。ただの説教じじいではないと僕は信じてます。ね、はい、では、本日の試合です。対戦相手はパルメイラス、キャプテン翼2のパルメイラスにはトニーニョ君とネイ君がいましたけど、今回のね、このキャプテン翼4、プロになってからはどうなんでしょうね。よし、じゃあ情報で見ていきましょう。ブラジルリーグでまさに平均的なチームと言えるだろう。ちょっとランクを上げてきたね。対戦相手を、今まではなんかブラジルリーグで最低のチームだとかさ、ひどいことばっかり言ってきたからね、ちょっとレベルを上げてきたわけで、ここで、自分たちのレベルを知っておくためにもいい機会だな。よし、ありがとう。よし、なんか雰囲気的にトニーニョもネイもいない感じがするけど、作戦、自分たちの力を出し切れば負けることはないだろう。オッケー。なんか続きがあった。なんだ。はい、自分たちの力を出し切れば負けることはないだろう。どうやら今日は雨の中での試合になりそうだ。どうしても攻撃力が落ちてしまうが、落ち着いて攻めていくんだ。あ、なるほどね。ここで教えてくれるのか。雨になると攻撃力が弱くなるんだ。視聴者の皆様からのアドバイス等で、なんかそういうお話を聞いて耳にすることはあったんですが、ちゃんとゲームとして教えてくれてたんですね、ここで。なるほどね。一応マークでトニーニョ君とネイ君がいるかどうかちょっと見ていこうかな。あ、いない。ゲレーロ君とかいたよね、前の試合に。リンコン君とか知ってますよ、カセレス君とか。アレクセイがいる。アレクセイがいる。こんにちは。あー、きっとあれだよ。アレクセイっていうのは、南米でいうところの、鈴木さんとか佐藤さんみたいな感じで、名字としてはきっと多いんですよ。そう、そういうことなんですよ。ね、ブランコ君もそうだけど。オッケー。よーし。じゃあ、本日はパルメイラス戦、真剣に楽しくやっていきたいと思います。キックオフ。よし、行こうぜ、みんな。よし。ブエンディア君。そうか、トニーニョ君もネイ君ももういないのか。あの二人は仲良しだからな。
移籍するとしたらやっぱり同じ移籍先を探したりするのかな、それともブースターシュートだけはなんだろうな、後輩にこう授けて移籍したりとか、この中に実はブースターシュートが打てますみたいなさ人がいたりするのかな、いてほしいけど。よーし、ソル行け、恋の力、よーし、強い、おっしゃー、お、早っ、敵も早いな。じゃあどうしようかな、テスタ、よし、ナイスパス。そしてテスタはワンツーできる、よしよしよし、リベリーノ君とワンツー、一歩前へ一歩前へ、よし、ナイス、オッケー、攻撃力が落ちてるか、よし、じゃあ試してみよう、ネルソン、よし、撃て、ボレー、よし、余裕です。余裕で決めてくれました、さすがベテラン。そして空は晴れ晴れ、オッケー、ナイス、大丈夫だよ、大丈夫じゃないか、ロベルト、よし、グエンディア君、なんたってうちにはね、石崎君がいるから、もうほら雨でさ髪の毛が濡れてちょっとね、かっこいい男になってるから今。頭皮から 2,3 センチぐらいしか生えてないけど。雨も滴るいい男になってるから、今日は特に張り切ってると思いますよ。よし、ナイス、テスタ君もねかなりのアシスト数をここまで記録してくれてますからね、本当信頼できる男です。よし、じゃあツ、ネルソンさんが決めたんだ、ツだっていけるでしょ、ドライブオーバーヘッド、いけ翼、よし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 、頼んだ、オッケー、よくぞ決めた、決めなかったらね、ネルソンさん、ネルソンさんの顔を見るのが怖かったもんね、きっとね。よし、ナイスゴール、翼くんのプレーを一つ一つ厳しい目で見てますから、きっと。よし、ナイス、ネルソン張り切ってます、上がれ上がれ、よし、テスタ素晴らしい、ミラ君、おお、だが届かない、よし、ネルソンさんからのパスが通った、よし、ここで待機、引きつけろ、よしよしよし、いい感じいい感じ、ネルソン、よし、スルーの後ろにいるな、スルーも試してみたいけど、とりあえず打ってみよう、TKG。 うわー、 TKG 通用せず、そしてミラ君パスキャッチ、ミラ君は左サイドバックかな、よし、ベルちゃん、お、カウンターか、こういうところだな、こういうところ、どっちが行くかとかね、ジュニエルとオスカーでいろいろとね相談してほしいね。よし、ナイス、ジュニー、
これをセレーゾくんあたりがよしフォローするんだよ。そうだよ。よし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 。エピタフ。お、いいねいいね。これこの辺誰でもいいから拾ってくれ。よし翼来た翼来た。スルーしてみる。スルーしてみようか。スルー。ダメか。おー来たー。アレクセイ君も来た。じゃあシュート。鈴木です。鈴木さんにやられた。うわー、実はね、印鑑ってあるじゃないですか。印鑑で今印鑑ってさ、シャチハタも含めて100円ショップとかで売ってたりとかするじゃないですか。で急にね、夏印をしなきゃいけないような状況で、いつも使ってる印鑑がね手元になかったりすると、急遽ね、そういう100円ショップとかで売られてるような印鑑をね、僕を探しに行って買いに行こうとするんですけど、なかなかね売ってないんですよ、僕のみふじは。なかなか売ってないんですよ。苦労するんですよね。それから自覚が多いから、あったと思って買っても、夏印した時に潰れちゃうんですよ、文字が。そういった悩みも同時にあったりとかして、だからなんだろうな、伊沢くんとかね、間が結構ね、空間が空いてるような名字が欲しいなと思う時もたまにあります。よし、ナイス翼。翼も印鑑に困ってると思うよ。大空ってなかなか売ってないと思いますよ。どこに、100円ショップとかではね。あ、今度でも探してみようかな。なんか意識して探したことないですもんね、大空っていう名字。よし、ナイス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 。おし、ベルちゃん来た。下がって下がって、よし、これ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 、どう、届く。よし、すごいすごいパスだこれ。すごいよベルちゃん、これはなかなかできませんよ。プロの選手でもなかなかできないですよこんなの。よし、2344ついていきたいな。かエンベロープシュープ、シュープってなんだ。エンベロープシュープって、エンベロープシュート、どっちかでいきたいですね。あ、2が来た、2が来たか。じゃあシュート、これ。おお、かろうじて弾かれた。お、リベリーノ、リベリーノ、それをさ、後ろの猿へ。オッケー、よし、壁打ちの成果。雨も滴るいい男、山猿バスター。頭皮からプラス 2,3 センチ、いけー、猿。あーやばい、あーやばい、やばいぞ。よし、どうだ、これはどうだ、いけるか、いった。ハイリちゃんパワー、よっしゃー、すごいな石崎、すげーわ、すげー。翼くんもちょっと嫉妬、もう翼くんも呼んじゃえなよ、もうさなえちゃんのこと。よし、ナイスナイス、ネルソンさん。リン
コンくん、パス。翼、翼。お、自由。あー、届かないか。さ、ここ大事、ここ大事。よし、大事な場面。よし、DBLEのナイスフォロー。それを、あ、一気に出せる位置になるみないか。ネルソンさん。よし、ナイス。いけ、加速ジジイ。加速ジジイ。加速ジジイが行く。そして、エンベロープシュート。これを見なさい。ハーミットパープル。なに、なに、加速するサルは決めたのに、加速ジジイはダメだったか。ゲレール君パス勝ち。あー、見事に止められてしまったか。やばいぞ。お、やばいぞ。もう終わるだろうと目論んでいたんですけど。よーし、頼んだぞ。黒林。オッケー、ナイス。ナイス、リベリーノ。まだいけるじゃん。これ。ダメか。よし、ナイス、サンポーロ。ナイスプレイ。よし、みんなでシュナイダーに会いに行こう。誕生日おめでとう。もう過ぎちゃったか。よし、327228。おう、石崎もまだまだ元気。試合再開。後半共に雨ってありましたっけ。初めてかもしれないですね。ドイツ戦雨だったけど、あれどうだったっけな。前後半共に雨だった試合ってなんかあった気がするな。サンパウロのスローイン、あんま雨とか気にしていないいないですからね。よし、ナイス。上がれ上がれ。6番いるけど、通るかな。この辺やってみよう。ああ、取られるか。なるほどね。やっぱさすがに厳しくはなってきてるんだね。よし、タックル頼む。41歳。うわぁ、じゃあ猿で。猿前の方に走っちゃったか。ネルソンさんがあそこで奪ってくれると見てたんだろうな。で、そのネルソンさんが奪ったボールをあわよけば自分の方にね、パスを回してくれればいいなみたいなね。ブエンディア君。お、来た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 。じわじわ来た。ダメだ、みんなそう簡単に真ん中に入れさせちゃダメなんだぞ。うわ、かわされた。お、パス。おお、ジュニエル、ナイス。おっしゃー、優秀です。テスタ、オッケー。よし、行け。
ワンツーとかやろうか。じゃあよし、足が離れているけど仲良くパス、上がれ上がれ。翼どうした、出遅れてるぞ。いつもねもっとガンガン来るのに怖いのかなネルソンさんのそばに寄るのが。よし、じゃあどうしようかな。シュート TKG。 さすが、さすがだ。よっしゃー、ナイスゴール。よし、じゃあ翼も決めようぜ。お、ネルソン、よし、ナイス。翼のためにじゃあここは作るか、そういう場面を。お、じゃあ久しぶりに頭脳的なドリブル、これを見ろ。危なっかしい。よしよしよし、危なっかしいんだよなあれ。よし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 、テスタ。通るかな。よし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 、さすがベテランのパスは違うよ。いいねいいね、石崎もいいね。10番11番6番固まってくれてる。よし、つ、ワショラル対策ができてるよ。よし、ボレー、決めろ翼、いけ。いやー、ワショラルだ、来い。自由くんと石崎がいたのにな、ワシュラル対策打ってくれてたんですけどね、あそこで。翼、あそこ決めてくれ。なんかもうネルソンさんに一言言われてから翼の調子が悪くなったじゃないか。余計なことしやがって。翼くんはキレキレだったのにな。それまでは。よし。翼万が一悩みやすいからね。解決策を見出すと一気に伸びるんですけどね。それまでは結構うじうじ悩むんですよね。石崎。しかも今日は翼くんにとってトラウマの雨じゃないか。雨だ雨だ今日。そうだ、今日は翼くんにとってもあまりコンディションが良くないんだな。どことなくネルソンさんがクンクンにも見えるしね。どことなくクンクンにも確かに見えるな。水木くんからなんか言われてるような感じなのかな、やっぱ。なんとか乗り切ってほしいな、乗り越えてほしいですね。これは試練だ。よし、ナイス。マモロくんも最近頑張ってるね。めきめき頭角を現してます。よし、じゃあ翼頑張ろうぜ。テスタ君もお膳立て、いけ。ツー、うわ通らない、通らないか。やるな、テスタ君のパスはうちの中では上位に入るんですよね。押すか。よし、早いね、今日は早いね。よし、
仕事が早い、そしてそのボールをリンコン君あのボールをリンコン君ですよ。そうですよ。よし、テレーゾー行け。うわ、かわされた。レネ君、打ってくるか。サンパウロの選手が中央付近に一気にもうなんかもう団子のように固まってました、ね、取ってテスタにパスだ。おお、弾くか。よし、オッケーオッケーオッケー、止めてくれたらそれでオッケー。レネ君フォロー、大丈夫大丈夫。よし、ジュウ君、ここは、頑張ってくれ。うわー、頑張りすぎだろー。やっちまったんじゃないか、これ。おーし、おーし、ジュウ君、ちゃんと計算してるね。ありがとう。やっぱね、水曜日のね、過ごし方が違うんですよ。ね、ジュウ君、あなたとは違うんですと。水曜日の過ごし方が違うんです。水曜日はさすがにデータは入れないからね、ジュウ君。きたー。お、パス。クリア。ノースタイムだけか。おお、トラップ。1対1か。1対1来たー。シュート止めろ。よっしゃー、翼へ。よしよしよし、オッケーオッケー、テスターでもオッケー。つっ、間に合うかな。あー、キーガン君来ちゃった。キーガン君、空気読んでよ。あー、でもなっちゃったか。そうか、翼はまだ一歩抜け出せてないな。お、これはなんだ。お、メガラゾーンみたいだぞ。ん、ネルソンさんの言った通りだ。努力し続けることが大事なんだ。お、夜のグラウンド、その自覚が足りなかったんだ。お、翼覚醒の予感。そしてグアラニー、おお、前に一回やってますよね。レベルアップ。よし、はい、ということで翼くんがどうやらお目覚めのようです。楽しみですね。はい、そしたら本日も最後までご視聴どうもありがとうございます。また次回もよろしくお願いします。ではまたね、さようなら。